長崎市の西南18キロ。ここに日本の近代産業を支えたと言っても過言ではない島が存在します。そう、人呼んで軍艦島。世界遺産、端島炭鉱です。幕末に発見され、明治大正昭和と日本の石炭需要を支えたこの島も、昭和49年には、国のエネルギー政策転換により閉山となります。無人となった島は、その異様な外見とともに、絶好の釣りスポットとして、また廃墟として、知る人ぞ知る存在でありました。私有地であるにもかかわらず、かつては海上タクシーによる不法侵入者が絶えない無法地帯であったこの島も、近年は産業遺産として、また大正から昭和に至る集合住宅の遺構として再評価され、荒廃が進む島の維持活用が叫ばれるようになるのです。平成13年には島を所有していた三菱マテリアルから、当時の高島町、現在の長崎市に無償譲渡。平成21年には観光用の歩道が整備され、一般の上陸が可能となったことにより、より世間に認知されていくことになるのです。そして平成27年、端島炭鉱は、明治日本の産業革命遺産として世界遺産に登録され、世界中から観光客の訪れる、一大観光地となりました。しかし閉山から45年、廃墟となり、時代とともに荒廃が進む中、この島をどう維持し、活用していくかという議論は尽きません。周囲を海に囲まれた、密集コンクリート群であるこの島は、安全上立ち入れる範囲が極めて少なく、一般の人々が、かつての炭鉱施設や島民の暮らしを伺い知ることができるには、まだまだ時間と整備が必要な状況です。今日は、かつて日本一の人口密度を誇り、最先端の海上産業都市とまで呼ばれたこの端島の歴史、その成り立ちから閉山までを解説します。皆さん、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。というわけで今日のお題は、軍艦島。そう、明治日本の産業革命遺産の一つ、長崎県の端島炭鉱です。軍艦島ってさ、見た目が軍艦に似ているっていうだけで、どういう島だったのかいまいちよくわからないんだよな。軍艦島の愛称で知られるこの端島は、長崎市から西南に18キロの沖合にある、かつては炭鉱として栄えた、面積わずか7ヘクタールの半人工島ね。人工島。うん、この島が端島と呼ばれるようになったのは、いつ頃からかは定かではないんだけど、すでに幕末から石炭の採掘が行われていた記録がある。なるほど、当時は手掘りだから量は大したことはないんだろうけど、一応石炭が出ることは認知されていたってわけか。この端島が近代的な炭鉱として整備されていくのは、明治23年、当時の所有者であった佐賀藩主一門の鍋島孫太郎が、三菱に所有権を譲渡したことに始まるわ。三菱ってあの大財閥の。以降、端島は100年にわたり三菱の私有地となっていくのよ。なるほど、軍艦島はあの天下の三菱の所有物だったのか。明治30年以降、このように島は6度にわたる埋め立てを繰り返して現在の形となっている。それで半人工島ってことか。端島炭鉱から採炭される石炭は粘度が高く、大変質が良いことで知られ、八幡製鉄所などの日本の近代化を支えた施設の原料炭として重宝された。軍艦島が炭鉱だったのは分かったけど、なんでこんな軍艦にそっくりな形になったんだ。この軍艦島の由来、それはかつて長崎の造船所で建造されていた、日本海軍の戦艦とさ、に似ていたため、いつの間にかそう呼ばれるようになったと言われている。とさって言うと、ワシントン海軍軍縮条約で廃艦になった戦艦だよな。ということは、島は大正時代からこんな形だったってことか。今の島は閉山した昭和46年の姿を残したものだけど、土佐が建造されていた大正中期頃から、島には工術する35棟をはじめ、高層建築が立ち並び始めたの。それらの建物と、元々の山の陰影、搬出用巻上機の櫓や、ボイラー用の煙突が、まさに軍艦のそれを思わせる姿だったってことなんだと思う。
そうか、当時の戦艦は司令塔が櫓のようだったし、マストや煙突もすらりと高くて、まさに島にそっくりだったわけだな。今の軍艦島は、戦艦っていうよりも、豪華客船やイージス艦のような見た目だもんな。島の見た目も、陸側と外洋側では随分印象が変わるんだけど、島が現在の姿になったのは、海山から閉山まで、絶え間ない増築を繰り返したことによるわ。特に高い波が押し寄せる、外洋側に高層建築を集中した結果、島はこのような見た目になってしまったってわけ。なんで外洋側にアパートが集中してるんだ。うん、炭鉱の重要施設はほとんど内陸側に集中させて、波風から守っていたから。なるほど、外側の高層建築は防波堤の役割をしていたわけか。さてマリサ、日本の中で平均収入が高く、最先端の建物がいち早く建ち、家庭に最新家電が最も普及し、人口密度の高い場所、と言われるとどこを思い浮かべる？もちろん東京だな。よね。まあ都会はみんなそんな感じだと思うけど。昭和30年代の高度経済成長期の日本で、この4つが全て当てはまった場所。それがこの端まであったのよ。ええ、人口密度ってのは見たまんまでわかるけど、最先端っていうのは都会から始まっていくんじゃないの。この端まは、日本初となる鉄筋コンクリートによる高層アパートが建設された場所であり、日本の高層密集集合住宅の実験場でもあった場所よ。端まの環境は、限られた土地、というより空間をどう活用するか、という島国日本を凝縮した場所だったと言っても過言ではないわ。戦後の都市部の住宅開発を先走っていたというわけだな。さらに給料は他の炭鉱に比べても良く、一般の工員でも、当時のサラリーマンの数倍という高給を得ていたのよ。三種の神器と言われた、テレビ、洗濯機、冷蔵庫の普及率が1割にも満たなかった昭和30年代。端まではほぼ 100% の普及率だったと言われている。なるほど、それだけの高待遇であれば人は集まり、一層住居も整備される。日本の石炭需要がピークに達していたと言える昭和36年には、周囲わずか 1.2 キロの島の人口が、なんと5300人に上ったの。それってどんくらいすごいの？居住面積あたりの人口密度は、1ヘクタールあたり1700人。これは東京23区の9倍にも相当するわ。わずか7ヘクタールの離島に、炭鉱施設や社屋、従業員の住まいから役所、病院、学校、商店、娯楽施設に神社やお寺に至るまで、まさに同時代の最先端の都市生活が、島内だけで完結しているという、ある意味密集都市の完成型とも言っても良い空間であった。雨の日でも傘を差さずに島を一周できるっていうのは聞いたことがあるぜ。しかし、それほどの都市が、日本の九州に、それもこんな離島に存在したなんてな。ただ、こんな端までも、離島、そしてこの土地ならではの不便さがあった。まず、その第一が水。真水の欠乏ね。え、水なんて水道ひねればいくらでも、それに洗濯機が普及してたってさっき言ってたじゃん。うん、この端間に水道が整備されたのは、閉山までの17年足らず。それまでこの端間には、湧き水も井戸もなかったの。じゃあどうやって水を？当初は有り余る石炭を使って、蒸留水を作っていたらしいけど、昭和に入ってからはもっぱら船による給水に頼ったらしいわ。でもそうすると湿気の時に補給できないよな。そう、だから長らく真水は厳しく制限されていて、未来を先駆けていた都市も、内風呂があった施設は島内で数えるほどしかなかった。こうなると本当に軍艦生活みたいだな。それから台風。ああ、地理的にはそうだよな。台風銀座であった端間は、台風の度に大きな被害を被り、その強風によって巻き上げられる波は島を覆わんばかりであったという。強烈な波の威力は容赦なく岸壁を削り取り、船着き場である桟橋は2階にもわたって消失しているの。海辺に住んでいる人が潮風だけでも物が腐食しやすいってくらいだから、そんな波ばかりかぶってちゃ。だから露出した金属は、わずか数年でグズグズになってしまうほどであったくらいで。端間は拡張されるだけではなく、常に補修をし続けなければ済むことのできない難所であったわけね。なるほど、大企業のドル箱であったからなし得た島であったんだな。
無人化からわずか数年で見る影もない廃墟になったってのは納得だぜ。さて、地上や島民の暮らしのことばかりが話題になりがちな軍艦島。この島の根幹は炭鉱です。その石炭の採掘を支えた鉱員が、どのような作業を行っていたのか、手元の資料でわかる範囲で解説したいと思います。あのさ、石炭って言われて具体的に思い浮かべられる方って今どのくらいいるんだろう。俺の時代はもう蒸気機関車はなくて、学校のストーブはヒーターだったからさ。まあ、40代後半くらいの方であれば、学校のストーブがコークスだったって方がいらっしゃるかもだけど、石炭はもうほとんどの方には馴染みのないものなんじゃないかな。石炭って、石油に変わる前の世界の主力エネルギーだったものなんだよな。そうね、石炭というのは、鉱石の形で地中に埋没している、化石燃料のことを言うんだけど、蒸気機関車がうちの近くを通ってるけど、すで真っ黒ってイメージだよな。うん、石炭は採掘場所によって質が異なり、また石油に比べて排出される二酸化炭素が多いなど、当時の社会問題であった公害の元になりやすい。そういう事情から、急激に石油にシフトしていったんだけど、かつてはこの石炭は、日本で自給できる数少ない資源として、各地で採掘されていたのよ。日本でエネルギーを自活できるって今から考えるとすごいことだな。それだけ日本にとって重要な場所であったんだということなのよね。作業は交代制であり、昼夜は固ず行われていたわ。時期によるけど、炭鉱夫は今でいう契約社員のようなもので、地下の過酷な掘削作業や運搬は彼らが担っていたの。炭鉱夫は高級とはいえ、いわゆる産経の職場。きつい、汚い、危険の三拍子っていうやつか。そう、現場は1000メートルの地下深く。崩落や鉱山ガスによる火災、粉塵による健康被害などの危険は常につきまとい、事故も絶えなかった。本当に命がけだな。一人のミスが命取りになるという中、作業員は自然と一体感が生まれ、それが島全体の結束にもつながっていく。軍艦島の住民たちは本当に軍艦乗りみたいな人たちだったんだ。鉱員は、この最短場へのエレベーターの入り口に続く階段。通称、命の階段を登って、地下深くへと降りていった。これから命がけの作業が待っているんだな。エレベーターの速度は秒速8メートルにも及び、慣れないうちは失神してしまう人もいたという。秒速8メートルでスカイツリー以上の深さに。そこから横穴を、切り場と呼ばれる採掘現場まで人車で水平移動するの。入り口から現場まで、優に30分は要したと言われている。彼らは真っ暗で粉塵の舞うその狭い穴の中で、石炭を切り出し、それを運搬する作業を繰り返したわ。上の構造物ばかりが話題になりがちだけど、軍艦島の本丸はここなんだよな。作業は過酷を極めた。それでも鉱員は誇りを持って仕事に当たっていたし、それは現在のどんな職業でも同じことが言えるわよね。お、作業が終わったのか、すすで顔が真っ黒だな。うん、それでも無事作業が終わった後の彼らの顔は安堵感で満ちているわよね。さて、地上に戻った彼らは、鉱員専用のお風呂に浸かって汚れを落とし、真っ白なシャツに着替えて家路に向かう。みんな白いシャツなんだな。特に通勤用の制服とかじゃないんだよな。うん、普段真っ暗な校内で真っ黒になって仕事をしている彼ら炭鉱マンは、地上では真っ白なシャツを着るのが心意気であったと言われている。へえ、昔の炭鉱マンはスマートであったんだな。この現場から住まいのある社宅方面に続くメインストリートを、商店が連ねていたこともあってか、通称端間銀座というわ。なるほど、端間の男たちは毎朝ここを通って現場に向かい、ここを通って家に帰っていたのか。話題は地上に戻るけど、端間といえば、その独特の構造で有名よね。そうだな、最初の話にあった通りだけど、離島に密集した高層建築が詰まっているっていう、世界中のどこにもない光景だもんな。そう、ここでは、Google マップのストリートビューを使わせていただきながら、端間の構造物の見どころについてを解説していきたいと思います。まず、この高層建築のほとんどを占めた住居。つまり、社宅であるアパートよね。そうだったよな。確か最初にできた鉄筋コンクリートの建物もアパートだったよな。
戦後になると、炭鉱労働者も労働権を獲得し、大企業のバックもあって、島民の福利厚生は格段にアップしていったわ。以前からあった社員と工員の格差は徐々に是正され、それも島民の一体感のもとになっていったんだけど。でも、こと住宅事情に関しては、閉山まで純然たる階級順のままで、下請け、工員、社員、重役と当てがわれる住居が違っていたの。まあ、重役が隣に住んでいたらさぞやりづらいだろうから、ある程度はしょうがないことだとは思うけどな。画像正面、これが日本初の鉄筋コンクリートアパートである、大正5年に建築された35棟。近代アパートの先駆けとして有名なのに、解体された東京の同潤会アパートがあるけど。同潤会アパートが建設されたのが大正15年。端間の35棟は、それより10年も前になるわね。何回割れてみるとすごいことだよな。当時黎明期であった鉄筋コンクリートの建築法が採用されたのも、高層化が可能で、面積あたりの住空間が多く取れるからに他ならない。画像は日給社宅と言われた、大正7年から建設された、典型的な公員用のアパートよ。なんか、都心の矮小マンションに比べても広く感じるよな。日給社宅は、8坪から12坪のいわゆる2系住宅で、昭和30年代の団地が 2DK であるから、トイレ風呂なしであることを除いても、それなりに余裕のある作りであったわけ。なるほど、狭い場所だからって、ぎゅっと詰まった暮らしをしていたわけじゃなかったわけか。日給社宅は、16から25棟の5棟からなる、6階から9階建ての、総面積1万2000平方メートル、倉庫数255個を誇る巨大アパートで、その全ては廊下で繋げられていたの。こんな巨大建築が大正時代に存在したのが驚きだな。そして、この日給社宅と山の上を繋ぐ端間の主要通路、地獄段です。山の上はやっぱり社員や幹部の住宅があったんだろうな。そうね、この辺りは、海が荒れた日に建物を乗り越えた波が降ってきたことから、潮降り町と呼ばれたわ。そうか、高層アパートは防波堤だったんだもんな。やっぱり階級の高い人たちは安全なところにいたんだな。このコの字型の建物。激しい戦争の最中、それも物資不足甚だしい終戦間際の昭和20年に建設が開始され、島内でも最も住みやすいと呼ばれたのがこの、65号棟、別名報告用です。終戦の年にこんな大きな建物を建築していたって、日本中でこの軍艦島だけだろうな。65号棟の屋上には幼稚園が併設されていて、外には遊具が置かれていたわ。島ではスペースは本当に貴重だったんだな。さて、画像は島の北側になります。学校と病院があった場所だよな。左側に見えた建物が端間病院。そして、右が端間小中学校の校舎です。ということは、ここはグラウンドってことか。島でこれだけ土が出ている場所も珍しかったんじゃないかな。いかがでしたでしょうか。これらの建物は、すべて Google マップのストリートビューで見ることができます。皆さんも、外側からでは見ることのできない軍艦島を探検してみてはいかがでしょうか。でも、近くに陸地があるのに、どうしてそこまでして端間に住まなければならなかったの。船で通えばいいじゃん。まあこの辺りは有数の台風銀座。波も荒く、現在のツアーでも端間に上陸できる日は1年の3分の1くらいだから。なるほど、従業員が通ってこれないんじゃ話にならないもんな。さて、これはこの炭鉱に秘められた影の部分でもあるんだけど、最大の理由がこれ。労働者の囲い込み、です。あれ、囲い込みはわかるが、画像が開示の。鉱山での仕事は重労働かつ危険、そして何より毒や粉塵により体を壊す食用。よって会社側にとって、労働者の確保は最大の課題であったのよ。そりゃそうだよな、佐渡金山なんかでは罪人が働かされていたくらいだから。それでも多くの労働者が集まったってことは、
うん、当然社員との歴然とした待遇差はあるにせよ、行員には衣食住の保障と、当時としては破格の報酬が支払われていたの。それにつられてか、多くの人たちが端島にやってきたんだけど、重労働に耐えかねての逃亡も多かったらしい。なるほど、狭い島の中にわざわざ住居を作ったのも、そういうのを防ぐためでもあったのか。逃げたくても逃げれない人にとっては、島はまさに監獄のような存在であったことでしょうね。島の施設を充実させたのは、そういった労働者をつなぎ止める炭鉱側の不信の表れなんだな。そんな中でも行き過ぎなのがこれ。ペリカ。じゃなかった、これ。なんだこれ。給料を現金の代わりに炭鉱札と呼ばれる社票を支給していた時期があったの。当然これはよそでは使えないから。なるほど、稼いだお金は島でしか使えずに、結局離れられないってわけか。しかし、これじゃ本当に開示の地下だよな。まあ、炭鉱はここに限らず重労働ではあったんだけど、特に戦中は国策で島の住宅能力以上の人員が送り込まれ、住環境も労働も過酷を極めたらしい。ただし戦争の激化によって、生活必需品が極端に不足する中、この端島だけは最優先で物資が供給され、空襲で国土が焦土となる中においても、懸案の住宅建設は止まることなく続いたの。さっき出てきた65号棟は昭和20年の建設だもんな。アメリカとの戦争が始まった昭和16年には、年間41万トンという、最高出端を記録している。この時のことが後に軍艦島イコール、というイメージに繋がっていくことになるんだけど。今ちょっと微妙な時期だしな。戦争によって人が足りなくなって、それでってわけだ。まあともかくとして、島は戦中であるにもかかわらず、最優先で物資が回され、多くの住居が建設された。それだけこの島の石炭が国にとって重要な資源であったというわけだな。戦後の物資不足の中でも最炭は最重要視され、端島炭鉱は復興の先兵となっていく。そして日本の経済成長とともに、労働者の生活レベルも格段に上がり、元島民の人たちが口々に端島は暮らしやすかったと言われるほどの島になっていったのよ。いろんな意味でもこの軍艦島は日本の近代化を表す遺産であるんだな。時代は石炭から石油へ。明治大正昭和と日本の近代化を支えてきたこの端島も、昭和49年1月に閉山。明治23年に三菱に譲渡されてから84年で幕を閉じることになった。閉山後も島に残っていた2000人の人々も、4月20日までには島を離れ、端島は無人島として現在に至るわ。といったところで今回は終わります。近代日本の労働と生活を凝縮したようなお話であったぜ。まあこの端島はあくまでも日本の一企業が運営していた炭鉱。労働者の環境や立場の変化というのもよくわかっていただけたと思います。今のブラック企業っていうと、長時間の重労働って相場が決まっているけど、やっぱり重労働であれば、それに見合った賃金と環境を社員に対して整えてあげることが成果につながるんだなってのは思った。そうね、この端島は、家賃も光熱費もほとんど無料であったというし、島民の一体感が強く、労働者の士気も高かった。もし今の時代までこの炭鉱が続いていたのならば、どれほどの効率都市になっていたのかと思うとゾクゾクするな。石炭を無害化した発電で島内すべての動力を補って、真水や食料の生産もある程度完結できる、未来のアーコロジーのような都市となっていた。なんて想像すると楽しくなるわよね。皆さんのご意見ご要望、よろしければグッドボタン、チャンネル登録などしていただけますと大変励みになります。では、本日もご視聴ありがとうございました。